はい、みなさん、どうも、眠りさくらです。はい、ということで今日はですね、何をやっていくかと言いますと、今日はですね、私が一応目安にしている、こう自分にストレスが溜まってるなって思うその症状がこう体に出るんですけど、でこういう症状が出たらちょっと一旦休憩しようとか、ちょっとリフレッシュする時間を多めに作ろうとか、まあ、そういう目安にしている症状があって、それを今日はちょっとお話ししていきたいと思います。で自分に出ている症状だけじゃなくて、その、まあ、一般的にストレスが溜まった時に出る症状をご紹介していきたいと思います。昨日ね、なんか本当は動画を上げようと思ってたんですけど、朝起きたらなんかまぶたが腫れてて、特に前日の夜に泣いたとか、なんかぶつけたとかではないんですけど、なんか多分バランス、こうなんだろうね、なんかのバランスが乱れたんでしょうね。あのまぶた腫れててね、あんま、いやー動画撮りたくないなと思ったからやめました。はい、ということで今日は火曜日で3連休明けで、皆さんねちょっとブルーな方も多いと思うんですが、今日も元気よくやっていきたいと思います。いい、はい、ということで早速やっていきましょう。それでは早速スタート。はい、ということで早速お話ししていきたいと思います。はい、ということで今日はこう人間の体にね、ストレスが溜まった時に起きるサインを話していきたいんですけど、私の場合は一番最初にその精神障害を持った原因として、中学2年生の時にいじめられた経験があるんですけど、その時に出た、こう一番最初に出た症状としては、お腹が痛いっていう症状だったんですね。で特に便秘とかではなくて、お腹を下してしまうような症状だったんです。でなんか毎日なんか頻繁にお腹が痛くなってしまって、でそれが調べたところによると、過敏性胃腸炎って言って、腸がストレスによって過敏になってしまうっていう症状みたいで、それは結構ねストレスを抱えた方に多い症状らしいです。そう、それがまずあったのと、あと私はちょっとストレスが溜まるとまばたきが多くなってしまったりとか、あとまぶたがこうピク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 ってね、勝手に動くようになります。そう、なんか最初はなんか震えてる勝手にとか思ってたんだけど、なんかそれがどんどん頻繁になってきて、それが起きたのは前職のテレアポのお仕事をしていた時なんですけど、なんかすっごい勝手に震えると思って、そうイエーと思ったんですけど、それはなんかなんだっけな、忘れちゃったんですけど、ストレスを抱えると出やすくなる症状みたいです。まあ疲労感が抜けないとか、寝れないとかっていうのはやっぱりありました。なんか常にだる重くてやる気が起きなかったりとか、あとはやっぱ睡眠の質が落ちちゃう、やっぱ悩んじゃって、そのずっと寝つきが悪いとか、なんか寝たような感じがしないで朝を迎えてしまうっていうのは多々ありました。なんかこう倒れてしまうっていうか、私の場合はこの6月にうつ病になりましたが、そこまでこうガンって落ちると、こう回復してくるのにやっぱ時間がかかってしまうし、だからこそそのストレスが自分にこうかかってるなっていう、まあその体に出てくるサインっていうのがやっぱり必ずしもあると思うので、それをうまく汲み取った上で、そのリフレッシュをする時間を作ったりとか、その体を休ませる、まあちょっと早めに寝てみたりとか、誰かに相談してみたりとか、なんかちょっとその改善策を考えることはやっぱ大事なのかなって思います。そう、やっぱこうバンって倒れてしまうことによって、まあ、自分もしんどいですし、周りもね、そのなんで頼ってくれなかったのっていう感じで、なんかこうお仕事をされてる方だったら、こうお仕事がもう全くプシュンってできない状態になっちゃうし、だからやっぱり周りにね迷惑がかかってしまったりとかっていうことがあると思うので、
まあ、こまめにその相談をしていく、その職場の人だけじゃなくて、その友達とかね、その仕事関係ではない友達とか、こうつながり、相談機関、この市役所とかにもお仕事の相談を乗ってくれる窓口っていうのもありますし、だからそういう機関にこうなんだろう、いつでも相談できるような形でこう関係を築いておくっていうのも大切かなって思います。あとはね、手がちょっと硬直気味、なんだろう、動かしにくくなったりとか、まあだから緊張してるんですよね。とその私の場合はお仕事の場面だったり、あとは学生時代だったら学校ですごくなんだろう、怖いっていうイメージがあったので、すごくこう緊張感が高まってたんですね。だからなんかこう手が震え気味になったりとか、こう動かしにくいなっていうのがありました。まあ私はそんな感じかな。はい、ぜひね、皆さんの、まあ、ストレスがかかった時にちょっと体にこういう症状出るなっていうのがあったら、ぜひコメントで教えてください。やっぱりこうストレスをね、そう抱えやすいのが日本人って言われてるんですけど、まあ、我慢することも、まあ、時には大切なのかもしれないんですが、ストレスをためることによってこう体を壊してしまうまで頑張ってしまうっていうのはちょっとね、違った考え方なのかなと思うので、そのサインをね、自分で汲み取って、まあ、対策を考えていくっていうのはやっていった方がいいのかなと思います。今日はこの辺で終わりたいと思います。はい、ちょっと良かったなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次のさくらチャンネルでお会いしましょう。せーの、バイバーイ。